それではお届けいたしましょう。FF マイネオマノア。
した。ありがとうございました。お花フライマグにタヒチ部門森マナの皆さんでお届けしております。さて続いてはハワイからタヒチのナンバーに移らせていただきたいと思います。ハワイアンソング、タヒチアンソングともどもなんですが、大自然と共に生きる姿表現した曲が多いんですが、続いてお届けするテナトゥラというナンバーもですね、タヒチの素敵な色、そして大自然を、表現し、その大自然と共に生きる姿を表現しています。それではお届けしましょう。テナトゥラ。カレフアウラこちらのナンバーは彼女の美しさは赤いレフアのようだ、愛の中永遠に一緒にいましょうとなっています。それではお届けいたしましょう。カレフアウラ。Ay,
マハラミゴアカレフアがお届けいたしました。お花フラエマルナにタッシ部門の売り物の皆さんにご登場いただいております。さあ今日はね、フラとタッチを皆さんに存分にお楽しみいただいておりますが、続いてはタッチ屋のナンバーをお届けしていきましょう。和音比を分け合い文化や風習を共有して一緒に踊りましょうという素敵なナンバーです。それではお楽しみいただきたいと思います。お届けするナンバーは「トゥアウラ」です。大きな拍手お願いいたします。最愛の人、いつまでもそばにいてくださいと歌っている素敵なナンバーです。お届けいたしましょう。たまかに帰りアロハ。アロハ
さて続いてのナンバーはフワキエレ。愛しい人をキエレの花に例えています。ハワイのナンバーではフラを踊るときに愛しい人を花に例えることが非常に多いんですね。今回の曲もそんなナンバーです。あなたは自然に恵まれていて美しく高く輝いていると歌っています。素敵な女性を想像しながらご覧いただきましょう。それでは参ります。フワキエレ。